こんにちは、永田まつりです。今回も私の動画をご覧いただきありがとうございます。韓国政府が世界で初めて中国産ワクチン接種者に対し隔離免除を決定し、世界からは隔離されている韓国ですが、英国空母のクイーンエリザベス号が韓国を入港を取り消しし、日本に入港しました。それではニュースを見ていきましょう。それではニュースの詳細です。英国の最新鋭航空母艦クイーンエリザベスが横須賀港に入港した。先月末に予定されていた釜山入港を取り消した直後に行われた動きで非常な視線を引く。 NHK は英国空母クイーンエリザベスが米第7艦隊の母港である横須賀港に入港した。その後自衛隊と合同演習を実施することになるだろうと明らかにした。当初クイーンエリザベスは先月末に釜山に入港する予定だったが、この計画は厳重になった新型コロナの状況のため実現できなかった。このため韓英海軍は先月31日トンヘ南部海上で人道主義的支援と災害救護中心の訓練など縮小した交流活動を実施することに満足せざるを得なかった。同じ新型コロナパンダミックで悩んでいる日本はわずか4日後英国空母の入港を喜んで受け入れたのだ。スティーブ・モアハウス空母打撃群司令官は横須賀到着直後ツイッターで、この地域で最も密接な安全保障上のパートナーである日本と練習及び交流を行うため英国空母打撃群が日本に到着した。日英関係はこの地域の安全と安定に対する英国の関与において非常に重要だと明らかにした。彼はツイッターに掲載した1分36秒の動画では、日本をはじめ志を共にする国と共に英国は民主主義の価値を維持し共通の脅威に対応するという覚悟を明らかにした。ジュリア・ロングボトム駐日英国大使も空母が港に接岸した直後ツイッターで、空母クイーンエリザベスが日本に到着した、横須賀に接岸する船を迎えることができて非常に光栄だというメッセージを残した。英国など欧州主要国と力を合わせ、事実上中国牽制が目的のインド太平洋構想を深めようとする日本と違い、韓国は米中間で微妙な均衡を維持しようと努めている。それではネットの反応です。ヨーロッパの韓国バッシング、釜山入港がなぜキャンセルになったの？韓国は国際的な迷子になりたいのか？中国を刺激しないように英国が考案したのか？アメリカとイギリスが韓国を考える本質が反映されたもの。最後までご視聴いただきありがとうございました。コメントいただけるととても嬉しいです。皆様の応援で頑張れます。チャンネル登録、高評価お願いいたします。また、次回の動画も見てくださいね。